ASMR のたまきです。ということで、昨日ね、土曜日だったんですけど、動画投稿できなくてごめんなさい。いやー、本当はね、別の動画をね、その日に撮って、で、投稿する予定だったんですけれども、ちょっとね、急遽というか、もともと山に行くね、予定はあったんですけど、山行ってすぐ帰ってくる予定だったんだけど、予定になかったね、バーベキューが入ってしまって、バーベキューをしてたらね、帰れなくって、で、動画も撮れずにね、休んでしまいました。いや、というかね、最近は結構ショート動画、YouTube ショートみたいな動画をね、上げることで、毎日投稿みたいな感じでね、何かしらかをね、上げてたんですけど、昨日めちゃくちゃ久々に多分動画休んだかなという感じ。やりたかったね、こともできなかったんですけれど、どこ休んじゃってごめんなさいというお話で、さらに言うとね、昨日はね、フィギュアライズスタンダードの仮面ライダーアギトが発売だったから、アギトをね、朝のうちに買ってきて、で、その山に行った後にね、夜生配信してね、アギト組み立てようかなって思ってたんですけど、で、それもできなくってから、だからそこも含めて申し訳ないんですけど、で、今日アギトを買ってきて、で、今回この動画でね、アギトを開封するような感じの動画にしようかなと思ったんですけど、今日もね、朝からおもちゃ屋さん行くんですけど、どこ行ってもね、アギト売り切れ、昨日で売り切れましたっていう風に言われて、めちゃくちゃ人気。アギトのプラモデルめちゃくちゃ人気で、買えなかったんですよ、今週のうちに買えなかった。しばらくしたらね、また在庫復活すると思うんだけど、買えなかったから、ちょっとね、アギトの動画もまたしばらくちょっと時間を置いてからね、やることになると思うので、作るのはね、生配信でやろうと思ってるから、来週あたり、またやるときはね、ぜひとも、生配信とかね、動画とか見ていただければと思うんですけれど、今日はアギトも買えなかったからね、ちょっとマジで何の動画やろうかなっていう、昨日の動画も潰れちゃったし、今日の動画もね、やろうと思ってたことができないっていうことで、何しようかなと思ったんですけど、アギトをね、買えなかった帰りに、買ってきたものがあるんでね、今日はそれをやろうと思います。で、今ちょっとコネコネで遊んでたこれは、今日のね、セイバーのね、放送で、デザストのね、赤道連のね、話に決着がついたっていうことで、いやー、今日はなかなかのね、回だったんですけど、そういう話もしながらね、やろうかなと思って、この2人というか、これデザストじゃないんだけど、デザストもね、この、なんだこれ、エターナルフェニックスのこれなんだっけ、毎回忘れちゃうんだよな。無名剣虚無か。マジでめちゃくちゃ考えた。無名剣虚無か。無名剣虚無をね、デザストが手にしてね、一回このファルシオンにね、デザストも変身してたから、これデザストだと思ってください。で、こんな感じで2人持ってきたんですけど、今日はね、何買ってきたかっていうと、これです。連関連、原産関連でね、3匹の小豚のね、ソードを買ってきました。これ実はね、僕ソードセイバー、今までほとんど買ってるんですけど、パワーアップフォーム系で、この豚さんだけ買ってなかったんだよね。土豪系の、ジャン君か、ドラゴンジャン君とか、ドラゴンブレーメンは買ってたんだけど、ケンさんのこのね、ドラゴン豚さんだけ買ってなかったと思うので、今日はね、これを買ってきました。プラモができなかった来世にね、ソードを組み立ててやろうじゃないかという動画になります。で、これを組み立てながらね、その今日の放送とかについてね、お話ししていこうかなと思いますので、早速やっていきましょう。それでは、レッツゴー。じゃあもう早速組み立てていきます。っていうか、ソードもさ、今月発売ないのかな。7月に入ってからソードのね、発売なさそうで、多分8月に、ね、次なると思うんですけど、ちょっとね、ソードも期間が空いちゃうと作りたくなっちゃうからね、こんな感じで定期的に摂取していこうかなと思います。でも食玩っていいよね、こんな感じで。ほんと手軽にね、スーパーで買ってきて作る過程から楽しいから、それをプラモデルとか作れない腹いせにね、できるのは非常にありがたいかなと思いますので、適当に作りながらね、お話ししていこうかなと思います。いや、今日の放送良かったね。めちゃくちゃ感動会っていう感じでしたけど、レンとね、デザストがつるみ出してから結構長いこと経ちましたけど、2人はどういう関係性とかどういう立ち位置になっていくのかなって、僕最初はさ、地獄兄弟的な立ち位置で2人組のね、ヒール役になるのかなと思ってたけど、レンもね、全然デザストに飲まれることなくね、怪人化されるとかいうね、噂もされてましたけど、そんなことなくね、もう自分の強さとね、向き合いながら、俺違うやつ入ってる。ドラゴンアランチーナか、ドラゴンアランチーナ
ーみたいな戦い方したら、いやそんなんじゃないだろうっつってね、めちゃくちゃブチ切れてましたけど、やっぱレンはレンなりのね強さをずっと求めていくべきだっていうのが多分デザストとしてもあったんだよね。なんなんだろうね、ほんと不思議な関係だよね。デザストはなんでこうレンをね、なんかわかんないけど育てようとしてたのかな。まあ自分とこう戦うね、張り合う相手が欲しかったっていうのが多分デザストの本心なんだけど、それもあってかこう強くなりたいっていうね力を求めるレンをねすごい気に入ってめちゃくちゃこう気にかけてたんだなっていうのがね今日の放送でも分かりましたね。で最終的にね2人の決着はついたんですけど、いやなかなか感動的だったな。なんかラーメンに紅生姜を入れるっていうのがね先週ありましたけど、それもね最後の最後でこうなんか感動的なねシーンに変わってましたね。まあレンもレンでねノーザンベースを離れて結構こうはぐれ者になってましたけど、だから最近というかまあちょっと前までね結構影は薄かったんですけど、最後このデザストとのねやり取りを通してすごいなんだろう、まあ、デザスト自身もそうですけどね、お互いのこう存在意義というか自分が何をするべきか何のために生きてるのかっていうのをねこうお互いが確認している感じがあってね、すごいなんかここに来てこうデザストもレンもね役割が知らなかったこうキャラクターとしてのねストーリーが知らなかったので、ね、非常にいいことだなと思いますね。僕が一個気になったのはデザストがね無名剣虚無をこう手にしてファルシオンになった1回だけね変身してストリウスと戦って、で結局まあそれで敗れてねこうブックを破壊されそうになってたんですけど、そこがちょっと謎だったから、なんでファルシオンになったんだろう。別にあのまんまねファルシオン退場か、まあ、もしくはね無名剣虚無をねノーザンベーストーマとかがね回収するっていうだけでもまあ別にいいのかなって思ってたんですけど、なぜかデザストに回収されて、いやデザスト的にもなんでファルシオンに変身したんだろうな。なんかレーンにさそのセイバーの力とかを真似するんじゃなくてっていう風にね最終的に思ってたんだったら、なんだろうな、ライダーになってみたかったのかな。なんかわざわざこうファルシオンにね変身する過程はそこまでいらなかったのかなとも思うんですけど、そこの流れに何かしらの意味があったのかはちょっと謎ですね。でただねデザスト倒した後にレンがねこの無名剣虚無を手にしてたから、これでなんだろうな、無名剣虚無をレンが使ったりするのかな。それはないか、それはないだろうけど、でもなんか最後のレンとの戦いでもデザストずっと剣持ってたじゃないですか。自分自身の剣じゃなくてねこの無名剣虚無で戦ってたのも若干違和感があったんだよね。そうなんだよな。結局デザストはその無名剣虚無で何をしたかったのかがあんまり分かんなかったのと、そこにこうデザストがね虚無を回収してファルションになったっていうところに何かしらかの意味があったのかなっていうのは若干の謎がある。そこはちょっとだけねあったけど、どうなんだろうね。もしかしたらそのケンさんがね今後無名剣虚無をどうにかこうにかするっていうような流れがあるかもしれないけど、まあでも今回でだいぶこう型はついたからね、そこのなくてもいいんじゃないかなとも思うけどね、そこだけ若干違和感でしたね。なんか理由がわかる方がいたらねぜひとも教えてください。まだ仮面ライダーウェブとか読んでないからな、もしかしたらそこにヒントが書いてあるかもしれないけどね。そんな感じかな。いやいよいよストリウスのブックも完成してね、なんかねもう最終局面もいよいよ大詰めっていう感じになってきて、セイバーもあと10話ぐらいかな、そんぐらいで終わるよね。なんかすごいね、もう佳境に入ってるところなんですけれど、まさかの来週はセイバーと旋回者のコラボ会ということで、いきなりなんかね予告でめちゃくちゃちょっとこうなんかテンションの寒暖差がねだいぶあるんですけど、まあ来週はねそのなんだろうな、お祭り会って言ったらいいのかな、前回とセイバーをねまあ楽しんで、僕映画もね見に行くのよ、スーパーヒーロー戦記。僕のね社交の先生がすごいライダー好きなんですよ。僕が社交に通ってた頃は僕はそこまでねライダーにこうハマってるわけではなかったので、先生がねすごいハマってるのは知ってて、で社交の教習中とかにもねその話をたくさん聞かせてもらって、まあ僕もオースとか見てたから、オースの頃のね記憶とかを言ったら先生もすごい盛り上がってくれてたから、まあそっからねこうライダー好きっていうのは知ってたんですけど、僕がね改めてこうライダー好きになってから先生に連絡取ってね、僕もライダーハマりましたよって言ったら、すごいこう先生もねまたライダー熱をすごいたくさん語ってくれてね仲良くなったので、今度のスーパーヒーロー戦記で先生のね息子さんたちと僕でね行くっていう謎のね会が発生するんですけれども、いやスーパーヒーロー戦記も楽しみだな。それもねあっての来週のねそのセイバー全開会だと思うので、それはまあそれで楽しんで佳境に入っていくねセイバーも
ライズだからそこまで関係ないんだけど、でもね、先週も若干そうだったんだけど、最近おもちゃ全然発売しなくない？僕最後に仮面ライダーのおもちゃで遊んだのクロスセイバーだよ。クロスセイバー以来何もデラックスガングとか発売されてないし、まあ今最終局面でね、こう最終フォームまで出ちゃってるし、で昨日デザストじゃないわ、なんだマスターロゴスのね仮面ライダーソロモンの変身アイテムのね、なんだっけガラドボルグがとかもね、あれもまあブレ版とかになったりするのかもしんないけど、にしてもこう仮面ライダーのおもちゃが全然発売されなくって最近で、アギトもすごい楽しみだったんだけど結局買えなかったし、まあじゃなくてもさ、僕がずっと気にしてるのは RKF だよ。 RKF 前の01の時とかさ、この最終局面に入ってもすごいねこうコンスタンツにその RKF がね発売されてて、02とか今で言ったら02とかかなとかグワンとかね、その辺も発売されてたから、それがね結構毎週の楽しみになってたりしたんだけど、いやなんか昨年末まではねすごいカリバーとかね、ジャーオドラゴンとか、あとはクリムゾンドラゴンとかのねRKF まではすごい楽しくって、マジでその発売が楽しみになってたんだけど、いつからかねやらなくなっちゃって、最後に出たのがクリムゾンドラゴンかな。そこから RKF 発売されてないよね。もうどんどんライダーも追加されてさ、寝台兄弟だったりとか、マスターロゴスもそうだし、あとクリムゾンセイバーじゃない、クロスセイバーとかもそうですけど、その辺もさ発売してよって感じ。もうなんか自然消滅的にさ終わってるよね。なんか RKF のブログとかもなんか一時期はめちゃくちゃ盛り上がってすごい楽しげにブログ書いてたのに、なんかこう自然消滅的に消えちゃうのはとてももったいないと思う。いやーマジで何回も言ってますけど RKF はねぜひとも復活として復活というか、なんかもう何でもいいからポポポッとね出してほしいですよ。それに引き換え嬉しいのはね、デザストもね騒動化されるっていうことで、いや騒動はやっぱさすがだなと思いますね。いろんなこうライダーだったりキャラクターをねこんな感じで立体化してくれてるから、ファルシオンなんてさすごいこう映画からのね人気キャラクターなのに、騒動ではねこういち早く立体化してくれてますけど、これもさ全然 RKF 化されてもいいと思うし、でデザストもね騒動化されたっていうことで、デザストもね RKF 化しても全然いいキャラクターだと思うから、なんかねその辺をこう RKF が保管してくれないっていうのはねちょっと残念かな。フィギュアーツはさ結構発売が遅れるっていうのは分かるんですよ。それがねなおさらこう楽しみになるぐらいだから、それはそれでいいんですけれど、RKF でねこのファルシオンだったり、デザストもそうですけど、普通に寝台兄弟とかもねもうメインキャラクターじゃんか。その辺もなんか出してほしいというか出してくれないのがね結構違和感があるんですよ。なんかそのうち騒動はさ山間部のツオスとレジェルとストリウスね、なんかその辺も保管してくれそうな感じはしてるんだけど、その辺までは別に求めないけど、少なくともライダーぐらいはね RKF にはやってほしいところがあるな。なんかそういえば RKF のね剣山とかバスター買ってないからね、やるとしたらなんかその辺をね改めて買ってみてもいいのかもしんないけどね。でもそれよりはね早く新キャラをねぜひとも出してほしい。RKF 以外にも仮面ライダーおもちゃね、なんかこう継続的にね最後の方までどんどん出してほしいんだけどね。僕の動画のネタがないとかそういう話じゃないんですけれど、やっぱりライダーのねそういう毎週のなんか楽しみがおもちゃとかであるっていうのは非常にいいことじゃないかなと思うから、それがないのが残念なんだよね。おかげさまで今日もねずっと前に発売された騒動を作るっていう動画になりましたので、いやアギトがね買えなかったっていうのはすごい残念なんですけれど、そんな感じでね仮面ライダーおもちゃもどんどん発売してほしいなっていうのがもう一個お話でした。はい、ということで今日はソードセイバーのドラゴン豚さんを作りながら仮面ライダーについていろいろお話ししました。いやなんか久々にねこうライダー関連の雑談しましたけど、いや楽しかったね。楽しかったというかやっぱりねこういう話ができるのはいいかなと思うので、そういうのをねファンの皆さんと一緒に共有できるね空間をまた作ろうかなと思ってますので、それもね楽しみにしていただければと思います。あとは昨日ね動画を投稿できなかったっていうのと、アギトのねプラモデルも変えてないっていうのがね申し訳ないので、また買ったらね生配信とかやりますのでぜひとも見ていただければと思います。はい、ということで今日の動画は以上になります。ありがとうございました。